そうめんがこんなに可愛いおもてなし料理に大変身。まずはきゅうりの両端を切り落としたら、ピーラーで縦に薄くスライスするよ。輪っかになるようにくるっと丸めるの。その中にそうめんを入れてくよ。上に錦糸卵と塩茹でしたオクラを乗せるの。オクラは輪切りにしたよ。きゅうりを薄くスライスしたら、半月になるように半分に切って、カニカマの赤い部分も半月型に抜いたら、きゅうりの上に乗せて黒ごま3つでスイカね。錦糸卵の上に乗せるとめっちゃ映えるの。お次はゆかり入りの甘酢につけた大根に星型のカニカマを乗せて朝顔ね。このそうめんおもてなしにぴったりでしょ。今はおもてなしがきれいに仕上がるためのポイントをまとめた動画を配布中です。受け取り方法は動画最後にお伝えします。パーティーや持ち寄り料理のコツがわかります。動画を見てからぜひ作ってみてね。受け取り方法はこちらから。